皆さんこんばんは。6時になりました。さあこちらこの時間ですね、 FM ユミタンの方ではサンセットミュージックといたしまして、通常ならですね、出勤途中ね、あ出勤じゃないまたね、あの帰る途中か、もう出勤じゃないね帰る途中にですね、音楽を聴きながらゆっくり帰られる時間帯となっているんですけれども、さあこの時間はですね、予定を変更いたしまして、FM 読みたんはですね、特別番組お届けしたいと思います。さあ皆さん、 FM 読みたんの方では今日は朝からですね、チャレンジデーということで、読みたんさんを駆け回っておりますね。あの FM 読みたんの車、 FM カーと呼んでるんですけども、この FM 読みたんのですね、車をご覧になった方は多分今日は多いんじゃないかなと思います。その FM カーに乗ったですね、スタッフの方があちらこちらに飛び回り、あの読谷村民の皆さんのですね、声お届けしておりますよ。さあこのチャレンジで今回が初参観となります、また読谷村なんですけれどもね、なんと初勝利を目指して今着実に頑張っています。さあそこでですね、今もなお健康増進センターの方ではですね、あの運動する方がね、着々と集まっています。そこでこの時間からはですね、チャレンジでフィナーレイベント、チャレンジデー2011ウォーキング大会、そしてノルディックウォーキング大会が健康増進センター芝生広場で行われます。そうこちら FM タのですね、大きな窓から外を見てみますと、そう健康増進センターの芝生広場見えるんですけどもね、着実に人が増えてますね。はい、さあそこでチャレンジデーフィナーレイベントがもう間もなく、ノルディックウォーキング大会、そしてチャレンジデー2011ウォーキング大会が開催される模様です。さあ今ラジオ聞いてる皆さん、そしてお家でですね、この後何をしようかなという考えてるあなた、ぜひ健康増進センター芝生広場の方にお集まりください、ね。さあそこで皆さんとウォーキングをすることによってですね、楽しめると思いますよ。一人でですね、あの体を動かしてもなんだかつまらないという方も多分いると思います。ぜひ多くの皆さん一緒にですね、体動かしましょう。このチャレンジデーというのは本日5月25日の午前0時から午後9時まで、残すところあと3時間、はい、ね、もう中間発表などで、ね、皆さんに報告してたんですけれども、4時現在でしたっけ、4時台の方ではですね、名寄市とはほぼ互角だったんですけどもね、今どうなっているんでしょうか。またで情報が入り次第皆さんにお届けしたいと思います。さあなんだかですね、名寄市は電話での対応などもしているということなんですけども、我らが FM 読み、我らが読谷村はですね、今回初参加で、ですね、まだ若干何をどうしたらいいのかちょっとわからない状態でいるということで、さあぜひですね、あの読谷村の方では参加登録用紙にですね、しっかり明記していただいて、それをですね、健康増進センターまたは各あざ公民館、そしてですね、この後あの FM 読谷の方も車通っていますので、声をかけていただければ止まるそうですよ、ね、そして FM 読谷の方にもチャレンジで参加登録用紙といたしまして、登録用紙しっかり置いてますので、ぜひこちらの方に明記していただいて、健康増進センターにお持ちくださいね。あの健康環境課の中んだかり翼さん、暑い中一日頑張っておりますパソコンに向かってね、カチャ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 とね、はい、そこで私たちもですね、もう頑張れということで、曲などもお届けしながらですね、皆さんを応援していきたいと思います。さあそこでですね、やはり皆さんにですね、この時間は健康増進センターの横のですね、芝生広場で行われますチャレンジデーフィナーレイベントなどをですね、中継などを結びまして、この時間もたっぷりお伝えしていきますので、どうぞお相手よろしくお願いいたします。この時間のお相手は FM 読谷団、言えなかった、元日 FM 読谷団パーソナリティ比嘉みゆきがお届けしたいと思います。さあ朝喋ってるのでですね、なんだか夕方とか夜とか喋ることになるとだんだん口が回らなくなってくるんですよねさあ皆さんですね、この時間私比嘉みゆきとお付き合いください。よろしくお願いします。
それではですね、皆さんにやはりですね、残すところあと3時間となっていますので、負けずとね、頑張っていきましょうということで、この曲をお届けしましょう。ザードで負けないで。インターネットをご覧になっている皆さん、こんばんは。今ですね、ラジオの方では曲をお届けしています。その曲はですね、ザードで負けないでお届けしております。さあ、インターネットをご覧になっている皆さんはですね、約3分間はですね、ちょっと無音状態になりますが、ご了承ください。さあ、この時間はですね、中継が入り次第皆さんにですね、お伝えしていきたいと思います。さあ、このチャレンジデーなんですけどもね、運動参加率対決といたしまして、読谷村は北海道名寄市と対決となっていますよ。4万人参加型の健康づくりイベント、15分以上の運動をして、さあ、このですね、登録用紙に明記することによって、参加しましたよということですね、カウントされるそうです。さあ、今日ね、私朝からですね、朝7時から番組持っているんですけれども、それからずっと読谷村を駆け回っています。はい、また私たちスタッフの方もですね、やはり初参加となりますチャレンジでね、本当に応援しようと思い、 FM 読谷もですね、盛り上がっていますよ。はい、インターネットをご覧になっている皆さんもね、ぜひ楽しんでいただいたらなと思っております。通常 FM 読谷、この時間はですね、サンセットミュージックといたしまして、音楽をお届けする1時間となっているんですが、今日はやはり5月25日チャレンジデーということで、予定を変更いたしまして、チャレンジデーの話題たっぷりお伝えしております。さあね、本当にやはりインターネットとなると裏話のね、本当に多くなってくるんですけれどもね。さあ、やはりこの3分間の無言っていうのはインターネット上ではちょっと苦しいので、私はですね、ちょっと喋ろうかなと思ってたんですけれどもね、やはりなかなか喋れないもんですよね。この後音楽が終わったらまた喋らないといけなくなっちゃいますのでね。いやいや、でもまたですね、増進センターの方でただいまフィナーレイベントを開催してるんです。ぜひ今インターネットをご覧になってるあなたね、まだ運動してないという方がいましたら、こちら健康増進センターの方にお集まりください。ノルディックウォーキングなどもですね、体に優しいウォーキングをしながらですね、皆さんと一緒に歩くそうですよ。はい。さあ、この時間ですね、私ラジオはもちろんのこと、インターネットの方でも放送します FM 読谷、パーソナリティを務めます日賀美幸がお伝えしていきますので、どうぞこれからのですね、インターネットをご覧になっている皆さんもどうぞ楽しんでいただきたいと思います。もう間もなく曲が終わるので、それではまた後で。皆さん、こんばんは。 FM 読谷、日賀美幸がこの時間お届けしたいと思います。先ほどお届けした曲はザードで負けないでお届けいたしました。さあね、負けないでということで、残すところですね、このチャレンジであと3時間となっておりますね。さあ、この後ですね、増進センターの方で今ですね、ちょうどフィナーレイベントなどもね、やっていますので、ぜひよろしくお願いいたします。
そしてそして何といってもですね、先ほど私がですね、ダンパゴルフクラブの方に足を運んでですね、皆さんに中継を結んだんですけども、残念ながらですね、ちょっとお尻の方がちょっと切れてしまったということで、ちょっと残念だったなっていう気がしますけれども、さあここで耳寄りな情報をお届けしましょう。ダンパゴルフクラブはですね、なんと私が放送した後ですね、緊急チャレンジデー企画ということで、夕方5時からもう始まってますよ。7時まで18ホール、なんと2000円だそうです。嬉しいですよね。今もですね、キャンペーンとしまして、通常ですね3500円でゴルフができるそうなんですけども、この3500円も安いと皆さん言ってるんですけども、さらにさらに今回この緊急チャレンジ企画ということで、ザンパゴルフクラブのですね、玉木さんが言っておりました。うちのですね FM 読谷の中曽根社長が、チャレンジデーなのになんかできないのと言われて、じゃあやりましょうということで、ね、今回18ホール緊急チャレンジデー企画2000円にしたそうですよ。はい、ザンパゴルフクラブの社長さん、すみません。私が謝っても大丈夫かな。でもね、さあ皆さんが楽しんでいただくっていうことは本当に嬉しいですからね。さあこの後もですね、まだまだ7時まで 18ホール2000円でやるそうなので、ザンパゴルフクラブ、この後ですね、家に帰るですね、職場の皆さんね、まだ自分は運動してないな、体を動かしてないなという方は、ぜひお友達を誘って、そしてですね、また職場ぐるみでこの後ザンパゴルフクラブの方に集まっていただいて、ゴルフやってみませんでしょうかね。7時まで18ホール2000円ですよ。ぜひお問い合わせくださいということで、さあゴルフの後はですね、ザンパゴルフクラブのパターでしたっけ、手びちの唐揚げ美味しいですよね。あれを食べて帰るのもよし、はいね、やはり運動した後もですね、楽しみをね一つ持っておけば皆さん楽しめると思いますので、どうぞ楽しんでください。さあ本日は5月25日チャレンジデーということで、 2011in 読谷、私たち FM 読谷もですね頑張って盛り上げております。そして健康増進センターのスタッフの皆さんも頑張っていますよ。はいね、先ほどちょっと顔をちらって覗きに行ったら、もう皆さん頑張っておりました。そして読谷村役場の、ね、スタッフの皆さんもですね、本当に頑張っています。もちろん読谷村ですね、足を入れている皆さん、そして今回このですねチャレンジデーに参加してくださった皆さん、本当に感謝感謝のもういっぱいでございます。そこで北海道名寄市にですね、勝利すればもう言うことなしなんですけどもね、でも強行ですので、どうなってるかがわからない状況ですよね。さあ今日12時のシエスタ読谷 FM ランチの方でもですね言っておりましたけれども、さあこのなんと北海道名寄市はですね、午後には大綱引き大会などがあるということを言っておりましたから、低学年高学年また一般などに分かれてですね、イベント盛りだくさんのような感じがいたしましたけれどもね。はい、でもまだまだ私たち読谷さんも負けてはいませんよ。はい、たくさんの方々で参加しておりますこのチャレンジデー、はい、ぜひですね楽しんでいただいて、またですね健康づくりイベントなので、やはり自分のですね体を動かし方などたくさんあると思います。無理せずですね、しっかり水分補給をしながら体などを動かしていただきたいと思います。さあそこでですね、私たち FM ミタンの方もですね、メールなども募集しております。メールアドレス、メールアドレスですね、すべて小文字で fm786@fmyomitan.co.jp、FM 数字の786 @fmyomitan.co.jp となっております。皆さんからのメッセージ、情報、リクエストもお待ちしておりますので、遠慮なくどんどんお願いいたします。またファックスの方もですね受け付けております。098-958-7861、
098-958-7861 となっています。皆さんからのですね、こういうことをしましたよとか、また応援メッセージなどがありましたらすぐ読みたいと思いますよ。よろしくお願いいたします。さあ、それではですね、やはり読谷村民の皆さんにエールを送るということで、この曲を私から皆さんにプレゼントしましょう。小袋でエール。はい、曲の途中ですが、はい、お届けしていますのはですね、小袋でエールお届けしております。そこでですね、なんと、FM ダンのパーソナリティでもあります、そしてですね、ユミタンソン商工会青年部のですね、地蔵さんと電話がつながっておりますので、こちらの方で中継を結びたいと思います。それでは言ってみましょう。地蔵さん、はい、はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。こんばんは。はい、はい、こんばんは。はい、じゃあそれではですね、今地蔵さんはどこにいるんですか？はい、今ですね、うん、私は、読谷村の商工会の会館の方にお邪魔しております。あ、そうなんですか。
はいはいはい、これからこのチャレンジデー題しまして商工会では何かやるんですか？そうなんですよ、今ですね、うん、商工会館の方にですね、はい、たくさんの部員、我々青年部員、うん、それとまたあの商工会の皆さんが集まってですね、うん、商工会の、みんなで、我々も、チャレンジデーに参加しようということで、うん、これから、ウォーキングなどをしようかなと計画中です。集まり次第スタートという感じですね。本当ですか？はい、嬉しい、ありがとうございます。はい、そうなんですよ、はい、人数的には今どれぐらいですか？はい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 、人数的にですか、うん、今のところ人数的には、今向かっている方も含めますとどれぐらいですかね、結構いるかもしれませんね。本当、嬉しいな、うん、14、5名ぐらいですかね。あ、でも嬉しい、はい、ありがとうございます、はい、そして、はい、どうしました？何か今ですね、向かっている方も結構いるらしくてですね、うんうん、集まり次第スタートしようかということでですね。どちらの方に行かれるんですか？ですね、こちらからなんかあの豊谷漁港の方までウォーキングしようかと。結構遠くないですか？もしかしたら15分以上になると思いますか？地蔵さん大丈夫？この辺はですね、うん、ご高齢の方も含めましてですね、体力と相談しながら掘り返す可能性もあります。あ、そうか、多分ね、はい、この辺はですね、うん、15分以上という、時間制限は守りつつですね、うんうんうん、やりたいと思うんですけども。あ、なるほどね、やはり自分のペースに合ったんですね、運動していただいた方が一番いいですからね、はいはい、そこでですね、みゆきさん、うん、今ですね、私のお隣にですね、はい、読谷村商工会の平会長が、うん、はい、はい、じゃあよろしくお願いします。今隣にいたんですけども、どっか行った、あららららら、会長、いました。じゃあ会長の声をじゃあ届けましょうね。はい、そうですね、ちょっと会長に代わります。はいはい、みゆきさん、はい、田中会長、お疲れ様です。とんでもないです。これからも、はい、出発しますんで。あ、本当ですか？この商工会の皆さんでね、あのチャレンジに参加してくださってありがとうございます。チャレンジしましょうね、はい、もう本当に歩くのが久しぶりですので、本当ですか？もう本当に漁港の方まで行ってきます。はい、会長あまり無理しないでくださいね。いい、大丈夫です。本当ですか？パワーあります。パワーで、はい、はい、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、はい、はい、みゆきさん、はい、地蔵さん、ありがとうございます。いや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 、これからですね、うん、ちょっとね、いい汗かきに行ってきましょうかね、うん、私も含めて。もうぜひ、もうね、本当に、でも本当、はい、あまり無理せずですね、自分のペースで歩いてくださいね。はいはい、頑張ります。はい、じゃあよろしくお願いいたします。じゃあそれでは、はいはい、気をつけて、はい、いってらっしゃい。スタジオも頑張ってください、はい、ありがとうございました。はい、どうも。はい、お届けしたのはですね、FM ミタンのパーソナリティでもあり、そしてですね、ミタン村商工会青年部であります地蔵さんとですね、電話がつながりました。なんとこれからですね、青年部の皆さんをはじめミタン商工会のですね、あの授業の皆さんもですね、なんと豊谷漁港までウォーキングするそうですよ。はい、ぜひ頑張ってくださいね。あまり無理せず気をつけていってらっしゃい。
むつぶ、ね、2つをご紹介しながら2画面に変更いたします。長らくお待たせいたしました。さあ時刻はですね6時28分にもう間もなくなろうとするところです。さあこの時間ですね、もうお家へ帰るということで帰宅の皆さんがですねいらっしゃると思いますけども、今日も安全運転でですねご帰宅されてくださいということで、本日5月25日チャレンジデー2011 in 読谷と題しまして、読谷村ですね熱く燃えております。そこで朝の番組のですねイモーニングにもですね出演してくださいました、石峰村長、なんと今回のチャレンジデーフィナーレイベントにも参加しているそうです。早速ですね中継を結んでみたいと思います。さあそれでは園子さん。はい、みゆきさん。はい、お久しぶり。聞こえますか？なかなかみゆきさんお目にかかりませんね。どうぞ。ねえ、出ずっぱりなもんで申し訳ありません。いえ、とんでもないです、まあ、うん、ね、もう今日朝からこのヒートアップする読谷村内、私たち回ってまして、うん、もうこの熱気を感じております。本当ですよね。皆さん本当にもうね、うん、本当にこんなに皆さん好きだなと動くことが好きなんだなっていうのをもう実感してます。読谷村はやっぱりね健康を意識してる村だなっていうのもこの1日、うん、私村内走り回って感じました、うん、ね、そして朝からなんとあのみゆきさんのね番組に村長も出ていただきましたよね。そうなんですよね、あの素敵なジャージって私がね伝えたじゃないですか、あのオレンジ色でですね、紺にオレンジがもう線がパーって入って、もうどこにいてもあ村長ってわかるぐらいのね。そう、私ね村長、うん、朝からお会いしてなくて、うん、オレンジ色のジャージをずっと探して歩いてたら見つけました、うん、やはりすぐ分かっちゃいました。本当ね、すごく目立つでしょ、うん、そうなんですよ。またね、あの、うん、葉っぱのある方なので、背のある方なのですぐ目立つんですよ、うん、早速捕まえましたので紹介しましょう。読谷村長の石峰です。村長です、こんにちは。はい、こんにちは。はい、お疲れさんです。はい、お疲れ様です。今ね、みゆきさん、私たち健康増進センターの芝生広場の横に立ってるんですけども、はい、インターネットで動画の方もちょっと映ってますよ。はい、園子さん、石峰村長、手を振ってください。見えますか？あ、もうバッチリバッチリ、ね、インターネットご覧の方はね、私と村長がね駐車場の方に立ってるのが見えるかと思うんですけども、そうそう、白い車の後ろに立ってる、はい、この芝生広場の横ではですね、うん、このフィナーレウォーキング大会の受付の場所があるんですね、はい、そこでもうすでに6時からスタートが始まりまして、うん、まあ最初はあの役場の皆さんがこう業務を終えてそれぞれお越しいただいてるんですね、うん、そして帰ってきたお声が疲れたと一言疲れたっていうこの低い声で、うん、おっしゃってるんですけども、日頃の運動不足を実感してるんではないかなと思いますけどもね、うん、はい、そして先ほど村長また団体でお越しになった方々もいましたね。そうですね、うん、読谷村の水道の皆さんですね。そうですね、水道関係の観光に組合ですね、はい、その皆さんもなんかお子さんも連れて参加なさってる感じがありましたね。ご家族で一緒に ね、 そうですね、ファミリーで参加の人もいますし、うん、もうあの水道業界の皆さんですね、うん、観光地組合の皆さんいっぱい参加していただいております。はい、今聞いてるところによると、あのウォーキングの方に人気が高まっているということで、あの何でしたっけ、もう一つ、ミキさん何でしたっけ、ノルディックウォーキング、ノルディックウォーキングの方は今ね、まだやりたいっていう方が、1人2人ぐらいいらっしゃるかなっていう感じなんですけども、うん、あれいいですよね、あれやったことありますか。はい、二の腕というんですか、はい、ここがですね、あの非常に
っきりするんじゃないかと思うぐらい非常に有効なあのウォーキングですね。あのみゆきさん、私とみゆきさんにはぴったりかもしれません。そうですね、まさにそうぴったりと言われてます。そうまさにそうですねって言われてしまいました。でも村長がやってみていかがですか、うん、そのノルディックウォーキングっていうのは。あの非常に楽しいですよ。楽しいですか、はい、で、うん、で見た目よりもですね、うん、結構あの後で効いてくるというかな。じゃあ静かにじわじわと効いてくる、 そういう感じのスポーツなんです。皆さんには最適かもしれないですね。特にうちの中曽根局長とかもよろしいかもしれません、ね。そうですね、じわじわと鍛えていただくそうですね。余談でしたけどもね。はい、石峰村長。はい、疲れていませんか、大丈夫ですか。はいはい、大丈夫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 。あ、嬉しいな、はい、でも本当にこの時間からもですね、弓炭村民の皆さん体を動かそうとあちらこちらでイベント、またウォーキングなさってる方が多いみたいですよ。そうですね、うん、あのありがたいことに、まあ、みんな一緒だったんですけどね、今日はもう朝の6時から、うん、FM 弓炭の皆さんが実況放送でですね、はい、いろんなことやっていただいたんですけど、うん、朝の6時のラジオ体操ウォーキングにもですね、うん、たくさん集まりいただきましたし、うん、でまた皆さんが日光中継したいろんな企業の皆さん、はい、学校のメンバーとかですね、うん、本当に先ほど聞いたら1万人余ってるということでですね、うん、本当ですか、村民があの、うん、そういった同じテーマで1万人も一日の中でやるというのは初めてのことでですね、そうですよね、それはあの、まあ、村民の団結力というんですか、そういったことね、非常にですね、今、うん、あの喜んでるところでございます。そうなんです。みゆきさん、今、うん、村長から言いました1万人を超えたという、ね、情報があったんですが、はい、私先ほど事務局で確認してきましたら夕方6時現在ですね、うん、はい、参加率が公表されました、発表されまして、はい、読谷村が 25.51%、はい、そして対戦相手名寄市なんですが32.20%。 あらだらだ。そうなんだ、なんですよ。村長悔しいかな。村長どうしましょう、32になってますね。あの相手は18戦ですか、うん、あのそうですよね、ベテランでですね、うん、そこで苦労されているのか、やっぱり、まあ、1年目読谷、うん、とりあえずあの先輩にですね、うん、胸を借りるということでありますから、そうですね、あと残り3時間ですか、はい、それでまた一生懸命取り組んでですね、うん、肉薄していきたいと思っております、はいはい、まだまだ大丈夫ですよ村長。あのまだあと2時間半もありますし、そしてですね、あの残波ゴルフクラブのですね、はい、たくさんの人数まだ入っていませんので。あ、なるほどですね、うん、はい、結構まだ入ってるそうですよ向こうの方は。はいはいはい、あ、はい、よかったですね、うん、よかったですよ、はいはい、またまだまだありますので、ぜひ皆さんに私たちの方からも呼びかけますので、さあ石峰村長も読谷村民の皆さんに一言、今ですねインターネットしっかり映っていますので、はい、この手を拳を上げながら、ね、はい、応援、何時で残りあと2時間ちょっと、みんなで15分以上スポーツをしましょう、よろしくお願いします。ありがとうございます。ということで、あの、うん、今日はまた村長この後はスナックゴルフに体験なさるんですか ね、 すね、はい、また村長はこの後もまだまだ活動するということで、うん、ね、村長に負けてられませんよ村民の皆さん。本当ですね、まだ、うん、この後お仕事を終えた方、こちら健康増進センターの方では無料開放してますのでね、ぜひご利用いただきたいと思います。はい、こちらから以上お返ししましょう。はい、ありがとうございました、はい、インターネットの方にしっかり載っておりますね、はい、本当にありがとうございました。でも結構ここの、ね、スタジオから遠いんですよ。ね、あのカメラのですね中曽根さん頑張っておりました、はい、さあここでですね、ちょうどですねウォーキング大会の方ね、あの歩いてる方もですねまだまだいらっしゃるということで、インターネットをご覧になっている皆さん、ちょっと歩け歩けということで、ウォーキングしている方をですね今ちょっとインターネットの方で、はい、流しております。はい、しっかり歩いてますね弓炭村民の皆さん、はい、お、今回ですねこのチャレンジで弓炭村初参加ね、石峰村長も言っておりました、一つのテーマに弓炭村民約1万人が一緒になってですね何かをやるといったことはですね今まさになかったですよ。それが5月25日の今日、
このチャレンジデーというですね、健康づくりイベントをですね、きっかけに読谷村民はこんなに一丸となれるんだということがですね、本当に読谷村に生まれてよかったんでね、つくづくと思います、ね、さあ本当に石嶺村長が掲げたこのチャレンジデー初参加で今の現時点で 25.51% すごいじゃないですかね。私もびっくりしました。でもまだまだ皆さん名寄市は 32.20% と、ね、言っているんですけれども、まだまだ残すところあと2時間半ありますよ。ぜひ皆さん力を合わせて頑張っていきましょうということで、さあここでですね、皆さんに一曲お届けしたいと思います。さあお届けする曲はですね、シーモで We Fight。 インターネットをご覧になっている皆さん、こんばんは。さあ今ですね、お届けしています曲はシーモで We Fight お届けしております。さあ今インターネットをご覧になっている皆さんはですね、向かって左下は私日上ゆきが映っています。そして大きな画面にはですね、こちら健康増進センターのですね、芝生広場の方で今チャレンジデーフィナーレイベントとしまして、チャレンジデー2011ウォーキング大会が開催されております。そしてこの芝生広場の方ではですね、スナックゴルフなどもですね、子どもたちが楽しんでいるそうですよ。その模様もですね、中継をでき次第お届けしたいと思いますので、どうぞ楽しんでみてください。さあ本当にインターネットをご覧になっている皆さんの特典でですね、本当に歩いている方々が見れるっていうのはなかなかないですからね。はい、このように私たち FM タウンのスタッフもですね、皆さんにこの頑張っている姿もですね、ぜひお届けするために頑張っていますよ。はい、ぜひよろしくお願いいたします。さあこの後のですね、皆さんにFM タウンのですね、番組ご紹介したいと思います。この後ですね、6時55分まではですね、私日上ゆきが特別番組サンセットミュージックをですね、時間を変更いたしま、サンセットミュージック中身をですね変更いたしまして、チャレンジデーの特別番組放送したいと思います。そして6時55分からは読谷村役場からのお知らせがございます。そして7時からですね、ベニーモタイガーマスクといたしまして、若いメンバーのね面白いトークをお届けいたしますよ。そのベニーモタイガーマスクのですね、番組中の中でもまたですね、皆さんにですね、お話などを伺って中継結びたいと思いますので、よろしくお願いします。ラジオが始まる。じゃあ皆さん、ネットをご覧になって皆さん、また後で。
ですね6時44分になっております。さあ今日5月25日チャレンジデーということで、読谷村の方では本当に熱気あふれるですね一日をですね迎えております。さあ本当にですね暑い暑い、また FM 読谷のスタッフも本当に頑張ってあちらこちらですね駆けずり回っております。そこで先ほど帰ってきました私たち FM 読谷のスタッフ比嘉雅也さんにも登場してもらいましょう。雅也さん。はい、みーつさん、うん、お疲れ様です。お疲れ様です、はい、本当にバタバタですね本当ですよね、はい、あでもこんなに読谷村が盛り上がってるって嬉しいですよね、うん、本当に朝から、まあ、レポートをね、うん、リポーターとして回ってるんですけども、うんはいはい、この会社だったり団体だったり、うん、この健康に対しての意識の高さ、うん、読谷村って本当に熱いなと感じました、うん、そうですよね、はい、とっても思いましたね、うん。でそれでですね、はい、マサヤさん今回がですね初レポということで、うん、はい、そうですね、で初レポ初レポ初レポ初めてのレポーターと言ってたんですけど、はい、いろんな方にですね、うん、マサヤさん 初めてのレポーターと思えないという言葉いただいてますよ。そうなんですか。先ほども増進センターに行った時、はい、あの、うん、清峰村長が言ってました、政策部長のあの比嘉何君だったって言うからあうちのマサヤですって言ったらそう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 、ひがまさや政策 部長なんだってねどっから仕入れたんでしょうか、はいね、言ってたので、あ、ありがたいですね。あでも初めてと思えないぐらいうまいよって言ってましたよ。あのですねみゆきさん、うん、うまいんではなくて、ただ自分が思ってることを、うん、あの興味があることをただ聞いてるだけで、うん、それがそういうに伝わるってことが嬉しいですね、うん、はい、やはりね皆さんもご存知の通り私たち FM 読谷のですねスタッフはすべてパーソナリティでありますからね、はい、そうでございますねそれが条件ですよね、はい、まず一つの条件ね、さあこのようにですね皆さんのですねこのやってる風景、また皆さんが思ってる状況をですね伝えるのが私たちの役目となっていますけれども、うん、はい、さあ今日朝からすごく回って、うん、なんか印象的に残った企業とかありますか。すべて、皆さん、うん、本当に一生懸命だなって感じたんですけども、うんうん、自分がこういうイベントを通して、うん、まあ、スポーツ以外も体を動かす以外にいいなと思ったのが、はい、ウォーキングを兼ねて、うん、美化活動を一緒にやるっていうんですか、ゴミを拾いながら、うん、健康も維持しながら、うん、環境も良くするっていうことが非常にいいなと思いました、うん、朝一発目にお邪魔した比嘉川電機さんから始まったんですけども、はい、その後の園子さんが比嘉川ガスさんの方に行かれたじゃないですか、うん、はい、皆さんやっぱりただウォーキングをするっていうことはまずしないですね、どこの企業さんだったり団体さんだったり、うんうんうん、非常にこれが読谷村って素晴らしいなと。でも確かにそうですよね、うん、私たちもやっぱり聞いてて、あのこのチャレンジデーに参加して健康づくりはもちろんのこと、はい、地域をですねやはりきれいにしていこうというね、うん、試みもすごく今回 このチャレンジデーで見えました ね、うん、やはり企業の皆さんはもちろんのこと、学校のお子さんたちもですねしっかりとこの袋を持ってですね歩きながら子供たちもねやってましたからね、すごいですね、あの、うん、子供からお年寄りまで、うん、全ての方が参加できるこのイベント、はい、今後もこの読谷村のね、うん、一大イベントとしてぜひやっていきたいですよ ね、うん、これは非常にいい企画だと思いますよ、うん、だって今回対戦相手、うんうん、北海道名寄市の、はい、なんか18回目をやってるですね、びっくりしましたからね、18回目、この18回目をやってる中私たちは全然知らなかったぞ。ただみゆきさん、うん、私確信してます。何何何、もしですよ、もし負けたとしても、うん、もしなんでね、うん、私のまあもしの意見なんで、もし負けたとしても、うん、読谷村はですね、うん、あこういうことをしてるだと、うん、まあ、気づいてまた来年、うん、あじゃあワッターもやっちんだっていう企業絶対出てくると思うんで、減ると思いますよ、かなり、うん、パーセントは上がると思いますよ、うん、来年以降からは。そこで、うん、沖縄県のですね、はい、中部で今回読谷村が初めての参加って、中部でどこもやってなかったんですよ ね、うん、ユンタンザが初めてで、お初になりましたね。でみゆきさんとの絡みも初変な怪しさ、私も変なね、いつもこうやって喋るのは朝しか喋らないので ね、イモーニング、イモーニング、イモーニング、そうかそうかでしょ、こんな夕方にねがっつり喋るっていうことは、ね、なかなかこの本当特番以来、読谷祭りとかね、そうかそうか、そういう時しか登場しない私なんですけども、うん、そうですよね、うんうん、この機会を与えてくれたこの
チャレンジで感謝してます、はい、私も感謝してます、はい、マセンさんとの初コラボも、ね、させていただいたので、新しい番組がまた出来上がるように、はい、皆さん、はい、楽しみに、ね、混ぜてください、はい、同じ日が日がなのでね、あいやな、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあこの後もですね、うん、あのまだまだ残すとか、あと2時間と10分もですね、まだチャレンジでまだありますね、はい、まだ沖縄県の方ではまだ外は明るいですので、そうですね、うん、雨ももう降らないでしょう。降らないティーラーもね、夕日も出て、ちょうど今頃涼しくていいですよね、うん、ちょうどいいですね、ちょっとねウォーキングするなど、はい、で増谷さんこの後7時からは、うん、7時から、はい、はい、なんとザキミの方でおなんかいろんなイベントがあるということなんですけど、文化のブラック、うん、ザキミ、はい、はい、そうこのザキミの方で、あの、うん、呼ぶ会メンバー、あーはいはい、うん、が集まってですね、何かをやるということなんです。ザキミのどちらでですか？ザキミ公民館だそうですよ。公民館、うん、そこでなんとですね、様々なこのスポーツ、体を動かしたりね、するそうなんですけども、うん、なるほど、うん、ちょっと話によりますと、うん、ザキミ城市までね、この区民の皆さんと一斉にですね、歩き歩きもするって言ってましたので、ね、はい、その後また区民の皆さんと一緒に親睦も図るそうです。あ、素晴らしい、ね、その後のね親睦っていうのも大切ですよね。大切、大切、本当に、うん、うちなんちは、はい、こんなのが一番ですよ。 それがあってからこそなんか頑張ろうっていう気がしますよね。そうですよね。わー、ゆうわかとあるみちさん、だって今回スポンサーであります流通商会の上地社長も言ってましたもんね。言ってましたね。一緒に行きましたね。聞いてますか ね社長。上地社長もね、はい、この楽しみがあってからこそ何でも頑張れるんだ、ね、そうですね、本当にその通りだと思いますよ。はい、読谷村民の皆さん、まだまだチャレンジで、そう、あと2時間ありますので、うん、ぜひご参加よろしくお願いいたします、はい、お願いします。そしてあの参加登録ということでですね、はい、うん、まだ登録運動したんだけど、うん、登録してないっていう方が結構多いみたいで、あ、そうなんですか、うん、あ、もったいないですね、これは。本当ですよ、申請しないとこのパーセントに含まれないんですよね、うん、参加率には、はい、ぜひ登録していただきたいなと思っております。はい、うん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあこの後ですね、 FM 読谷の方はですね、うん、この後、6時55分からは読谷村役場ということで、今日は障害学習課からのお知らせです、はい、 うん、そして7時からはあのベニーモタイガーマスク、ウリハ、あ、これたちもスポーツマンだからね。これたちもオンリー。これたちもスポーツマンさん。ベニーモカラーで。やっさ歌やっちゅうそう、ドミキさん。うん。さ、その話題も来ながら。あた、あっちの駐車場であのキャッチボールさせて。うん。そのままミュウチさんと、ね、続けてよかな、スタジオで。これたちも、これたちに。タイガーマスクたちもね、あのやはり15分のね、あの体を動かしてもらわないといけないので、そうですね、うん、パーソナリティである以上はね、ヨミタンに好転してほしいです。はい、タイガーマスク笑ってる場合じゃないですよ、うん、だから笑い事じゃないよこれは、はい、しっかりやってくださいよ、うん、いいですか、お願いします、はい、うんうんってそうなんだ、はい、じゃあね、この後7時のですね、ベニモタイガーマスクもですね、はい、皆さん応援よろしくお願いいたします、はい、さあ残すところあと1分ちょっととなりました、増谷さん、うん、はい、早いですね、本当ですよね、うん、はい、この時間はですね、石峰村長のですねコメントもいただきましたので、はい、もう本当に良かったなと思います、うん、そして6時のですね、あの発表、この参加率のですね対戦の発表ということで、はい、今回ユミタンソン1万人ね、うん、そうですよね、チャレンジで参加したということで、はい、うん、今6時現在 25.51%、 25点、うん、そしてそうか、対戦相手北海道名寄市がただいま 32.2% となってるそうです。まだいける、まだいけるね、まだいける、ユミタンさん、はい、ね、石峰村長も言っておりました、あとまだ時間があります、ぜひユミタン村民の皆様チャレンジで一緒に参加しましょう、縛るよ、はい、じゃあそれではですね、はい、この後ユミタン村役場からのお知らせを挟みまして、7時からはベニーモタイガーマスク、この後も FM ユミタンでお楽しみください。はい。